ちは。木の粉？いや、いらん。あったけえ？ちょっと寒くなってきたな。全然違うね。違うな。今何時よ？さっき3時半ぐらい。
やっぱこのキャンプもう4時うん飯用意せねやべえなほんまねうんでもやっぱこのコーヒーやキャンプの前のこのコーヒーはええなうんなんかホッとするホットだけにな、うんあーうんまーコーヒー
あ、これがいいな、簡単に。温まるし。うん。あ、ネギ入れるの、ちょっと。いる？いる？鍋持っておいでって言った時点でおかしいと思わにゃ。まだまだええな、よしも。わしがそんなお人よしに思える？なんか企んどるけ、そうやってやってあげるよって。企んどる。絶対持っていったらちょっとしか入れんな思ったけ。入れんかったらちょっとした。何にも疑ってなかったよ。やろう、何にも疑ってねえ顔しとった。わしを疑っとるときな、よしな、わしの目を見てくる。半笑いでわしの目を見てくる。何にも疑ってねえときはな、無の表情した。最近傾向がバレたしたな思ったけど、やっぱり朝頭が回るようになるんだろうな。なんかたまにこう強い風吹きよったけど、今そうでもないね。吹きよった？うん。私な、今日ほんま爆睡しとった。ヨッシーが起きた時しか起きてねえと思うよ。あ、そうなんだ。ほんまマジでうるせえき、あの声。ってかなんかな、もうわざとな、俺起きたけよ。おめえも起きようよな。いや、寒いし動きたくないし、でもそんべん出るし、ギリギリまで我慢するからね。あ、そうなんだ。そうそう。あ、やっぱネギ入れた方が、あ、美味しい。ね。なあ、一気に香りが変わったな。アクセントになるな。薬味油だけあるな。みんな食わにいけんの？食う言うたんだけど、今日ね。うまっ。いる？全く食えんように結構やってたな。もっと取れよ。